ゆる弓取りなり、さとき飛車にて矢先外れず、弓矢八幡の覚え意図めでたく、弓取りに鎧を賜る。軽けれど仇ことこの上なし。殺しも海賊浜辺の村を略奪し、あざも浦の民を皆殺しにせんとす。民は皆走り散れど、ただより功八幡の鎧をつけ、一人で立ち向かう。海賊ども押し寄するに、ただより功を引き固め矢を放てば、およそい殺し、残りし者の刀も鎧を通らず。幾とせの後、ただより功往生のほど、八幡の鎧も消えうせけり。人の曰く、ただより功の末裔なる者これを持ち、ただ対馬を守る強者の尋ね来るを待つ。紫の冠という地が、ただより功の言い伝えの中に残されています。そこはあざもの北にあり、紫の菊が咲き乱れ、ただより功もよく参られたとか。猛虎を倒すためならば手段は問わねえ。良い鎧なら手に入れたいものだ。比類なき鎧にございます。そして紫の冠で今も眠っているはず。
된 내게 멋있어. 너그 숫자 알았다! 생활 숙전 볼로타
戦に勝つためだ。
加減はせんぞ! あつちゃくた! ねえ、リアーチング! はっせん、めきちょる、おいがるほうがすな!
尋常に勝負! Hey!
いつか穏やかな旅に出ようか。 Thank you.